んたともお別れ。せっかく持ってきたんだから飲んでちょうだい。酔っ払って入ってきて手に負えんとばい。もう他取ってください。どうも体なんか飲ませてもらっとるらしい。はい母さん、私も今晩から唐沢さんに養ってもらう。お別れに一杯飲んでちょうだい。とうとう貫禄かい。もうどうだっていいの、私みたいなバカな女。何のためにこんな呼ぶ子組んだりまで落ちてきたのか。さあ飲んでちょうだい。私ね、たった一遍体を許した許嫁のあの人が鳩の岬で死んだとばっかり思って、でも罰が当たったのね。そうだわ、私矢吹船長に惚れちゃったんだもん。ねえ矢吹さん、嘘でもいい、たった一遍かわいそうなやつだって手を握って。ねえ、さあ手を握ってやったから早く唐さんと行きな。お前がいるとうるさいしようねや。いっぺん送ってってやんな。さあ帰ろう。ありがとう。行くわ。あんたは美恵さんと仲良くね。バカ野郎、何でしょうあの音は。何かピストンみたいな音ですよね。もう離さないよ。逆に怪我が違う。いや、違うんだ。早く振り出すぞ。おめえら、アンカー早く上げろ。何さ、からさ、さ、どうしようってのさ。ちょうどいい。貴様も道連れに連れてってやる。ほら、鉄砲船長、貴様には随分恨みがあるからな。この船をどうしようってんだ。どう困るか。もうこうなったら破れかねえだ。逃げるところまで逃げてやる。ほら、相川の親父、貴様は玄界灘に投げ損ねたからな。これやめとり。ヤクさん、さっすんでもこの船を守るよ。ひょい。貴様くらい命が惜しくはないな。そんなのっからがないよ。水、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 水